こんな感じで右の部分を編んできました。で、そしたらですね、次は反対の左の方を編んでいきます。で、後ろ身ごろでもやったと思うんですけれども、この部分から糸をつけて、2目一度して、そこからずっと往復編みで減らし目をしながら編んでいきます。では、まずは糸端、糸処理できるぐらいに残して、結び目を作って、マーカーのついているところにスポッと入れまして、で、引き出してきます。で、ちょっとマーカーはね、ちょっと今のところちょっと外しておきますね。外して、次の目に入れて、引き出して、3本を一気に引き抜いて、2目を1目にします。はい。で、つけなくてもわかりますよね。ここが玉が見えているので、ここのところだってわかるかなと思うんですけど、ちょっと視覚でわかりやすいようにちょっとつけておきますね。パッと見ですぐわかるので、つけておいて、2目一度したところにまたマーカーを目印につけておきます。そしたらここからは通常通りなので、細編み鎖細編みの順番で端まで編んでいきます。ここから最後の目まで編んできました。それでは次上の段に行きたいと思います。ではここは減らし目の段なんですけれども、今度はこっちの方で減らし目をしていくので、まずは通常の立ち上げ方法からやっていきます。まずは長く引き伸ばして、ぐるーんと引っ掛けて、最後の目に入れて、通常な感じで長編みの立ち上げをしておきます。で、マーカーをつけておいて、で、真ん中のこのマーカーの近くまでは同じ感じで編んでいきたいと思います。こんな感じで端のマーカーの近くまで編んできました。残りの目数は1、2、3で4と4目残ってます。で、ここのところはまず鎖のところに長編みを編んで、で、隣の細編みのところに長編みを編みます。で、次のこのバックとしたところと、それからこのマーカーのところを2目一度しようかなと思うので、どこかでこれしたと思うんですけれども、まずはバックして、長編みの交差編みの、未完成を作ります。2つ引き抜いて、2本残っている状態でかけて、で、マーカーのところに入れて、2本を引き抜いて、この3本を一気に引き抜いて、2目を1目にします。はい。ここからがまたスタートでずーっとこう減らし目をしていきます。それでは次3段目鎖を1つ立ち上げて、またくるっと向きを変えたら、一番最初が今度からもう減らし目のする段になるので、とりあえず2目を1目にするっていうのだけ覚えていただければいいかなと思います。ずーっともう2目を1目にして、1目ずつ1目ずつ各段ごとに減らし目をしていってるので、ここのところも1目ずつ減らし目をしていきます。まず最初は、この一番最初のところにまず入れてもらって、引き出します。2目一度をするんですけれども、隣の目と今の目を2目一度します。なので、隣の目に入れて引き出して、この3本を一気に引き抜いて、2目を1目にして減らし目をしました。で、またマーカーをつけておいて、そしたらもう次の目も、もう仕方がなく細編み1目編めないと思うので、次の目も細編みを1目編みます。そしたら、ここからは通常通り、細編みで鎖が1目、1つスキップして次の目に細編みという感じでまた端まで編んでいきます。こんな感じで端の方まで編んできました。そしたら次の段も同じように立ち上げは通常通りな立ち上げでずっと編んでいくので、普通にここからは、減らし目もなしでずっと編んでいきます。で、ここのところになったらまた動画でご紹介しようかなと思います。こんな感じでマーカーの近くまで編んできました。で、残りの目数が1、2と2目残ってます。で、ここのところを2目一度しようと思います。まずはマーカーの手前の目に入れて引き出して2本だけを引き抜きます。で、次はマーカーのところにそのまんまで引っ掛けて入れます。はい。で、入れて引き出して2本だけ引き抜いて3本を最後に一気に引き抜いて2目を1目にして減らし目をしました。それでは5段目です。鎖を1つ立ち上げて、またくるっと向きを変えます。そしたら、ここのところは2目一度したいので、まずは
前段で2目一度したところに入れるのと、それから隣の目に入れて引き出して3本を一気に引き抜いて細編みの2目一度をします。で、またマーカーを目印につけておきます。で、ここからが通常通りなので、鎖。で、1個スキップですね。で、次の目が細編み。で、また細編み。鎖が1目1つスキップして細編みの順番で端まで編んでいきます。こんな感じで端まで編んできました。そしたら次の段、長編みの段になるんですけれども、通常の立ち上げで立ち上げていって、で、マーカーの近くまでは、ここは減らし目は一番最初はないので、なのでマーカーの近くまで通常通り編んでいきます。6段目、マーカーの近くまで編んできました。で、残りの目数が1、2、3と3目残ってて、ここで交差編みでっていうのはちょっとできないので、なので一番右の方の細編みのところで長編みを1目。で、この2つ、これで、長編みの2目一度をしようかなと思います。マーカーの隣の鎖のところに入れて、まず未完成を作ってから、引っ掛けて、マーカーのついてるところに入れて引き出してきて、引っ掛けて2本を引き抜いて、3本になったのを一気に引き抜いて減らし目をします。はい、これで6段目の終了です。では次7段目、鎖を1つ立ち上げて、またくるっと向きを変えましたら、そしたら、この目とこの目ですね。まず2目一度したところに入れて引き出す。で、その隣の目に入れて引き出す。で、これを2目一度して減らし目をします。で、マーカーをつけておいて、ここからは通常に編んでいけるので、細編み、鎖、1つ飛ばして細編みという感じで編んでいきます。こんな感じで端まで編んできました。そしたら次、長編みの編む段になるんですけれども、ここのところはもう通常通りですね。編んでって、こっちの方で減らし目をするので、ここからは同じような感じで編んでみてください。ここからずっとマーカーの近くまで編んできました。で、残りの目数が1、2、3、4と4目残ってます。で、ここの編み方は、まずは鎖のところに長編みを1目編んで、で、隣の長編みの目に長編みを1目。で、バックしたのと、それからマーカーついてるのと、2目一度をします。引っ掛けてからバックして、細編みの頭に入れて、2本を引き抜いて、そのまんまで引っ掛けて、マーカーのところに入れて、引き出して、2本を引き抜いて、3本を一気に引き抜きます。はい、これで減らし目ができました。そしたら次、上の段もこの右端じゃないな、このところですね。立ち上げのところでまた減らし目をしていきます。それでは9段目ですね。鎖を1つ立ち上げて、で、裏を向けましたら、また2目一度をしていきます。で、まずはこの右端の目に入れて引き出す。で、次の目にも入れて引き出して、2目を1目にします。で、またマーカーをつけておきます。で、つけたら次の目も細編み。はい。で、編んでから、ここからはもう通常通り細編み、鎖、細編みの順番で端まで編んでいきます。9段目、端まで編んできました。そしたら次、10段目は、また、ここは長く引き伸ばす方法で立ち上げて、で、またここは減らし目がないところになるので、ここからはずっと通常通りに編んでいって、この部分でまた減らし目をしていきます。端の方まで編んできました。で、残りの目数が2目になっています。で、ここのところを長編みの2目一度をしていきます。で、マーカーの隣のところに入れて、まずは未完成を作って、そのまんま引っ掛けて、マーカーのところに入れまして、で、最初の2本だけを引っ掛けて、3本になったら一気に引き抜いて、2目を1目に減らし目をします。それでは11段目です。鎖を1つ立ち上げて、またくるっと向きを変えます。で、ここのところが減らし目をしている部分になるので、まず右端の、2目一度したところと、その隣の目と2目一度をまたここでします。で、目印のマーカーをつけておいて、そしたらここが鎖の目になるので、次が鎖になります。
1つスキップして次の目から細編み。で、また細編み、鎖、細編みの順番で端まで編んでいきます。こんな感じで端の方まで編んできました。そしたら次上の段に行きたいと思います。では次は長編みの立ち上げ方法で編む段になるので、くるっと回して、ここから、マーカーのところまでですね。このマーカーの近くまでは減らし目なしで編んでいきます。こんな感じで端の方まで編んできました。で、残りの目数が1、2、3と3目残っています。で、一番右の細編みのところに、まずは長編みを1目。で、次、鎖のところとマーカーのところ、ここを2目一度押します。引っ掛けてから鎖のところに入れて、長編みの未完成をまず作ります。で、そのまんまでマーカーのところにもう1本長編みの未完成を作って、3本を一気に引き抜いて、これで2目を1目に減らし目にしました。それでは次、13段目です。鎖を1つ立ち上げて、また向きを変えます。そしたら、この段でもう減らし目が最終段になります。まずは2目一度したところに入れて引き出して、で、長編みの頭に入れて引き出して、細編みの2目一度をします。で、またマーカーを目印につけておいて、ここからは通常通りです。細編みで鎖、細編みという感じで編んでいきます。端まで編んできました。そしたら次、上の段からは減らし目なしになっています。ここからここまでは減らし目なしで何段編むって、こっちと一緒なんですけれども、書いてあると思うので、その通りに編んでみてください。最終段だけは細編みでずっと編んで、最終的な目数は14目になるかなと思います。で、終わりましたら、糸端を糸処理できるぐらいに残してカットして、で、肩のところのラインにシューッとですね、もう細編みの足のところに入れて処理をしてみてください。前後の身ごろを糸処理もして、それから平置き状態で測ってみました。で、肩のラインのところは同じ9センチ。それから上から下までですね、丈の長さが48センチ、48センチです。で、リブの部分が6センチ分あるので、それを引いた数ですね、48-6で、ここの模様編みの部分が42センチになっています。で、このウエストの身幅の部分なんですけれども、これがちょっと前身頃の方が後で編んでゆったりめに編んじゃってるので44センチなんですね。後ろ身頃一番最初に編んでるので、これでやっぱちょっときつめに編んじゃってるのかなと思います。こちらのよりはきつめに編んでいるので2センチぐらいの誤差で42センチでした。もうこれぴったり一緒って方はすごい上手に編まれてると思うんですけれども、私ね、きつさのテンションがちょっと違ったりとかして、42と44なんですけれども、だいたい合わせていくと最後ですね、一緒になりますので、そこら辺の誤差は少々は1、2センチぐらいはあるかなと思います。で、後ろ身ごろの部分のこの部分は35センチの大きさでした。で、首のところですね。後ろ身ごろの首のところから裾までが42センチ。なので、このところが、6センチマイナスなので36センチの大きさになります。参考にしてみてください。ではですね、これができたので、糸処理とかも前身ごろ、後ろ身ごろができたので、今度は肩のラインを合わせていこうと思います。肩のところはこんな感じで縫うようにして合わせてみました。で、これが裏側ですね。で、表の方がこちらになります。で、私はケーブル模様チックにしたかったので、なのでこういう風な感じになってるんですけれども、左から、右にこう斜めの線が走っている方、これを私は表にしてあります。で、こちらの方ですね。こっちの方が、裏という感じにしてあるんですね。はい。どちらでもお好きな方向で大丈夫です。こちらを表にしてもいいし、こっちを表にしてもいいし、どちらでもいいので、この時点で決めてみてください。はい。じゃないとこう合わせた時にね、こっちが裏だとこうボコッと出てるのでね、綺麗に見えないので、どちらか方向を、決めていただきまして、で、肩のところを合わせていこうと思います。で、合わせる方法は中表にして合わせていこうと思うので、こっちが表側ですね。で、こっちが裏になるので、裏同士を表に見せて、中側をこうペタンと、中側を合わせる感じでやっていきます。それでは糸端をとじ針に通したら、
ここが一番端っこの目になるので、端っこの目同士をまずはこう、鎖を全部取って、まず一箇所入れちゃいます。はい。これで一回こうギュッとします。で、ここからもう縫うような感じです。次の、目に入れて、で、こっちも次の目に入れて、で、こんな感じで、本当に縫う感じです。縫う感じにして合わせてみてください。次の目に入れて、で、また次の目に入れてっていう感じでやっていきます。で、これ1回しかしてないので、もう一回ここまで来たら、戻って縫うような感じにしまして、縫ってって、ここで玉留めして、中にシューッとこの中にですね、入れて、肩のラインを合わせようかなと思うので、行って、変えてっていう感じにしていただければなと思います。肩のところを合わせれたら、次は脇のところを細編みで編んでいこうと思います。この下から糸をつけてずっと上まで編んでいくんですけれども、この上の編むところですね、この場所をまずは段数マーカーで印をつけておきます。マーカーの場所はこの模様編みの1段目から数えて18段目のところ、細編みのところです。ここにマーカーをつけておきます。で、下から糸をつけて編んでいきます。まずはこの9目編んだリブの一番下の1目目のところ、鎖を全部取って、両方と全部取って、で、糸端は糸処理できるぐらいに残して、引っ掛けて出してきます。はい。で、この時にも編みくるみで処理してもいいし、後からでも大丈夫です。鎖をまず一つ立ち上げて、ちょっとキュッと引き締めて、また同じ場所に入れて細編みを一目編みます。ちょっと一回だけ私は巻き込んで、後でちょっと処理をしようかなと思います。で、9目分あるので、私9目目のところにマーカーつけてるんですけれども、分かりにくかった9目目のところとかにつけて、ここまで細編みを編みますよという目印をつけてみてもいいかなと思います。で、次の目のこの細編みの鎖全部取って、細編みを編みます。で、次のところも鎖と、それからお迎えさんのこの鎖全部。これを取って細編みという感じで、このリブ分マーカーのところまで編んでいきます。はい、最後の目まで細編みを編んできました。そしたらここからはこのマーカーの上のところまでは細編みをずっと編んでいきます。で、この模様編み同士が綺麗に合うような感じで、こうやってしてマーカーをつけておくとずれないので、よければここですね、細編みのところと細編みのところの段をこんな感じでマーカーをつけてずれないようにしてみてください。で、編み入れるのは、まずこれ1段目のところの細編みのところを編み入れます。で、次からが模様編みのところになるんですけれども、私はね、この足を割って編もうかなと思います。こんな感じで2本引っ掛けれるところと、こっちのところもこんな感じで2本引っ掛けれるようなところで細編み。で、この細編みのところはこうやってして、細編みのところはもうそのまま側に入れて編むという感じにしていこうかなと思います。適度な感覚で、ここの細編みと同じような感覚で編んでいただければなと思います。で、ここまで来たらもうそこでちょっとストップになりますので、糸処理できるぐらいに残してカットしてみてください。こんな感じで脇のところを編んできました。はい。で、中に糸処理もしてできましたら、次はこの袖の部分を編んでいこうと思います。で、まず袖の部分はぐるーっと一周1段目、細編みを編んで、そこからもうつなげてずーっとこのリブを編んでいく編み方で編んでいこうと思います。それでは表の方ですね。こっちが表面になります。表側から糸をつけて編んでいきます。で、ここが合わさったところになるんですけれども、そこの部分のこの本当に合わせたところ、はい、ここから糸をつけて編んでいきます。で、引っ掛けて引き出してきて、もう編みくるんじゃおうかなと思うので、糸処理後でも大丈夫です。どちらでも大丈夫です。鎖を一つ立ち上げます。で、また出したところ、ですね、はい、根元の今引き出したところに入れて、
細編みをまず1目編みます。で、糸端をちょっとキュッと引っ張っておいて、マーカーをつけておきます。そしたら、この腕周りのところのぐるっと一周編んでいく目数なんですけれども、もうここの脇のところと編んだような同じ感覚で編んでいただければ大丈夫です。で、ぐるっと一周編む目数が奇数目になるようにしていただければなと思います。で、ぐるっと編んで、リブを編むという感じにしていこうと思います。もう感覚はね、ほんとお好きな感じでやっていただければなと思います。で、私は、この脇のところも同じだったんですけれども、こんな感じで足を割ったりとかして編む方がいいかなといつも思うので、足を割って、2本ぐらい引っ掛けれるようなところで細編みを編むという感じにしていこうと思います。どうしてもね、足を割れなかったりとか、細編みの部分だったりとかすると、こうやってして側に入れて編むという感じにしていって、ぐるっと一周編んでいきます。細編みをぐるっと一周編んできました。で、私は右のところで75目だったので、左も合わすような感じで75目にしました。で、もしもちょっと違うなと思われても、2目とかだったら、全然大丈夫なので、ちょっとぐらいの誤差だったら、左右の目数が違っても大丈夫かなと思います。はい。ではですね、ここから、1段目、ベースを整えたので、今度はリブを編んでいきます。では、鎖5目のリブを編んでいこうと思います。まずは鎖を1、2、3、4、5と5目編みます。で、鎖を1つ立ち上げて、リブ編みなので、2目目の鎖の裏山から細編みを編んでいきます。で、5目ぐらいだったら、わかるかなと思うので、わからない方は細編みの頭にマーカーをつけてみてください。で、裏山に細編みを編んでいきます。はい、細編みを5目裏山に編んできました。そしたら引き抜き編み2回でちょっと移動をさすんですけれども、ここが、根元のところで今始まったところになります。わかるようにマーカーをつけておいたんですけれども、その隣の目に入れて、引き抜き編みをまず1回。で、次の目ですね。ここが次の目です。に入れて引き抜き編み2回で移動させます。で、そしたら1、2、3、4、5目目って言ったらここになります。5目目のところにまずはくるーんと時計回りに回して、ここからまたリブ編みを編んでいくので、5目目のところ1、2、3、4、5、ここですね。上半目を取ってリブを編んでいきます。細編みを上半目1本取って5目分編んできたら、鎖を1つ立ち上げて、またこちらの方に向けて5目分編んでいきます。端っこの目の上半目1本取って、まず細編み。細編みのリブ編みで5目細編みを編んできました。そしたらまた引き抜き編み2回で移動していきます。ここを見ると、ここに引き抜き編み2回目の移動の場所がわかるかなと思うんですね。その隣の目からまた引き抜き編みを2回します。まず1回目。で、2回目の引き抜き編みで移動して、時計回りにくるっと回しまして、また5目分の細編み。ここからがスタート。1、2、3、4、5と5目分になるので、この上半目から細編みをスタートです。はい、端まで編んできたらまた鎖を1つ立ち上げて、で、また端っこの上半目から編んでいくという繰り返しになります。はい、5目編んできたら、また鎖2つ、鎖2つじゃない、2回引き抜き編みで移動なんですけど、ここが入ってるところになりますよね。こうやって引っ張ったらここに入ってるの分かると思うので、入ってるところの隣の目から2回、まず1回目、で、2回目移動して、で、そのまんまでくるーっと時計回りに回して、5目分のところの5目目のところからまた細編みを1つずつ、1、2、で、3、4、5と編んでいくという繰り返しをしていきます。で、これでぐるっと一周、ここの腕のところですね。はい、リブ編みで編んでいきたいと思います。
こんな感じでリブの部分を編んできました。で、今下に編んでいって、今度引き抜き編みで移動するところなんですけれども、後の目数が1、2と2つ余ってる状態ですね。なので最後ここを引き抜き編み2回で1回目移動して、次2回目で移動させると、はい、目数がぴったりになるかなと思います。で、裏を向けて、ここからまた細編みを編んでいきます。はい、最後の目まで編んできました。そしたらもうここで終わりになるので、ここも最後かがって、それからもう糸処理も一緒にしようかなと思うので、かがる分ですね。1、2、3倍ぐらいなので、これぐらいあればいいかなと思います。ちょっと残してカットしました。で、抜いてしまって、かがっていこうかなと思います。とじ針に糸端を通したら、ではもう端からもう鎖同士をかがっていこうと思います。鎖のところで、一番最初だけは2回ぐらい巻きかがって、はい。で、隣からはもう一つずつ、鎖の頭、細編みの頭ですね。鎖の頭じゃない。鎖の見えてるところの、細編みの頭ですね。ここを取って巻きかがりをしていきます。こんな感じで巻きかがったら、最後のところはちょっともう一回しときますね。もう一回ぐらいして、で、この後ろに出して、はい。で、このあたり、ちょっと、ここがね、脇のところになるんですよね。ここ脇のところになるので、なので、ここに入れて、もう糸処理一番しっかりしてるので、しちゃおうかなと思います。はい、際でカットして、これで出来上がりました。はい、袖のところですね。これができたので、私はもう片一方の方もしてあるので、皆さんも同じような感じで片一方もやってみてください。で、これができたら次はこのネックの首周りのところ編んでいきます。では真ん中のこのマーカーつけといたところ、ここから編んでいこうと思います。糸端を引っ掛けて引き出してきます。で、こっちはもう編みくるんでもいいし、それから後から糸処理をしてもどちらでもお好きな方で大丈夫です。鎖を一つ立ち上げます。で、根元のところにまた入れて引き出して細編みを1目。編み方はこの袖のところと同じ編み方にしようと思います。で、また一番最初のところにマーカーをつけておきます。はい。で、マーカーをつけたら、ここのところも奇数目になるように、こうぐるーっと一周、このところの間隔と一緒な感じで編んでいただいたらいいかなと思います。はい。で、私は足を割って、こういうところ足を割って編んでいくのと、こんな感じでなってるところはそのまんまスポッと入れて細編みを編んでいこうと思うので、はい。皆さん、細編みをぐるっと一周編んでみてください。ネックの部分を細編みでぐるっと一周編んできました。で、一番最初の編み入れるところはこの真ん中のところからこうかぎ針を入れて糸をつけて編んでったと思うんですけれども、最後編み入れるところはその真ん中ではなくってその隣の目まで編み入れてます。これで私は目数は107目、奇数目にしてみました。で、これが終わったら次はぐるっと一周編んでいくんですけれども、まずは引き抜き編みでちょっと移動させてから編んでいこうと思います。それでは、この引き抜いて今終わってるところがこの目になります。その隣から引き抜き編みを3回します。まずは1回目。で、次隣に入れて引き抜き編みを2回目。で、あともう1回引き抜き編みをします。そしたら、ここからリブ編みを編み始めるんですけれども、鎖を4つでスタートしようと思います。鎖を4目編んで、で、鎖を1つ立ち上げて、1、2、2目目のこの裏山、ここから細編みを編みます。裏山1つずつに、まず細編みを4目分。はい、細編みを4目編みました。そしたら、その隣から引き抜き編みを2つする。よいしょ。2つですね。
して、またひっくり返しまして、また4目分編んで、っていう感じで、もう編み方は一緒です。リブの編み方と、それからこの移動の仕方は全部一緒になるので、ここのところと同じ編み方でぐるっと一周編んでみてください。ネックの部分ぐるっと一周リブ編みを編んできました。で、今最後の目まで編み入れて、糸は上についてる状態です。そしたら、ここのところってちょっとこう空いてると思うんですけれども、これをこう重ねて、こういった感じにしようと思うんですね。で、最後のところ、ここまで編み入れたら、引き抜き編みでここまで移動させようと思います。一番最初、ちょっとここね、大きくなるとダメなので、キュッと引き締めた状態で、4目目の最後のところ、編んだ細編みの頭に入れます。ここですね。はい。これで引き抜き編みを一つして、で、次から順番に4目分ですね。ここのところは全部で引き抜き編みをします。はい、引き抜き編みで戻ったら、よいしょ。はい、ここのところをちょっとかがる分とかも残していただいてカットしてみてください。1倍、2倍、3倍で4倍ぐらい、ちょっと4倍ちょいぐらい長めにしておきます。で、引き抜いて、で、とじ針に糸端を通します。とじ針に糸端を通しましたら、そしたらこれ根元のところになるんですけれども、根元のこの下の細編みがあるんですが、ここのところにチェーンつなぎをしようと思うので、ちょっと頭のこの鎖のところだけを取って、で、出してきて、で、今出ているところにまた戻そうと思います。で、これでちょっと指でキューッとして、ここのところをこうつなげたような感じにしたいと思います。はい。で、ここのところはできたので、今度こっちですよね。こっちのところが止めてないので、ここのところを止めようと思います。で、ちょっと一回整えて、こんな感じにしたいと思うので、このところを待ち針でこう止めておいたり、まあ何かですよね。待ち針とか、何か止めるもの、クリップとかでも、はい、止めてみてくださいね。そうしたらですね、ここに今出てきてるので、ここですね。この下のところをちょっと縫うような感じにして移動させます。ここのところをね、こういった感じでつなげたいので、もうほんと縫い物ですね。鎖のこの真ん中のところに出して、で、次の鎖のところに移動させてっていう感じで、ちょっとこう、縫い物状態にします。で、一番上のところの鎖のところに入れて、はい、そうするとね、ここのところがこんな感じで縫い留めることができました。ここのところが次ふわふわするので、ここをちょっと縫い留めていきます。はい、こんな感じでできました。こっちを見ると、こういった感じですね。こんな感じになっているので、最後は後ろの方で玉留めをして、はい、1、2、3回ぐらいしとこうかなと思います。3回ぐらいして、で、ちょっと抜きますね。で、ギュッと留めて、同じとこのあたりに入れて、もう遠くの方にちょっとどっか飛ばします。はい、ギュッと入れました。で、これで完成になります。はい、際でカットして出来上がりになりました。はい、こんな感じで最後まで糸始末もして仕上げてきました。これはトルソーに T シャツを着せて、それからベストを上から着用したものになります。
今はこの T シャツに重ねてるんですけれども、これからの季節が進むとニットとかも着られる機会が多くなるかなと思います。薄手のニットとかだったら重ね着することもできますし、春先とかでも着ていただけるかなと思いますので、よければニットベストですね、編んでいただければなと思います。はい、今回の動画はいかがだったでしょうか？この動画が良ければ高評価、それからチャンネル登録まだの方はぜひぜひよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご視聴ありがとうございました。さよなら。